ちは。こんにちは。先日、豊さんがブレイクし始めた年の1983年に、こうフォーカスして野球を振り返ったじゃないですか。懐かしかったね。懐かしかったですね。懐かしかった。そしたらコメント欄にこの企画面白いですねって。ああそう、はい、他の年代も、まああったよね、はい、取り上げてほしいですね。もちろんですよ。来たので、はい、今回は、はい、83年の翌々年、85年にちょっとフォーカスを当てます。なぜかというと、この85年に阪神が優勝した年です。そうです。まさか俺は優勝するとは思わなかったけど。阪神が、いや、ピッチャーが弱かったからね。ああだから、はい、阪神が優勝するなんて思わなかったけど、はい、だけど打ったよく打った、まあ、打たれた記憶あります。でちなみにそのじゃあ84年飛ばすことになっちゃった84年の順位表を見ると、はい、阪神は4位なんですよね。そう、優勝は広島カープで、はい、で太陽は最下位でした。はい、はい、いやでもさ、うん、これゲーム差が 23.0、 これは相当広島から置いていかれたんだよこの年。だから翌年になって阪神が優勝するなんて思わないじゃない。そりゃそうですよね。これあの数字だけ見てしまうと、だって太陽の仲間だったんだから何太陽の仲間、いや B クラス、ね、あ、 B クラスでいつもね、そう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 。ちなみにその年のパリーグの優勝は阪急ブレーブスだったんですけれども、はい、うん、で、まあ、この84年を飛ばして85年、はい、まあ、優勝セリーグは阪神タイガース、ね、で2位の広島と7ゲーム差をつけてだったんですけど、あ、まあ、翌年、あ、翌年じゃない、あの前年度ね、はい、広島が優勝してるけど、はい、なんかベテランの人たちがちょっとずつ力が落ちてきたかなっていうふうな、入れ替わり、そうだね、変化の、うんうん、新旧交代があるのかなっていうふうな感じの年だったよね、はい、広島はね。そうですね、はい、で、阪神タイガースが85年優勝、うん、そして2位がカープで、3位がジャイアンツ、はい、で、あ、太陽ホイールズ4位ですよ。なんだよその、あっていや、上がったんだ、ね、あってどういうこと、最下位脱出みたいな、まあ、そうだよ。で、中日、そして最下位がヤクルト、はい、で、パリーグは優勝は西武ライオンズ、はい、2位のロッテに15ゲーム差ですもんね。圧倒的な力だよね。強いですね。で2位がロッテ、3位が近鉄、はい、4位が阪急が4位になっちゃったんですね、うん、優勝から。で5位が日本ハム、そして6位が南海ホークスという、はい、この、ね、順位でしたけれども、うん、じゃあ、この年、まあ、ちょっとセリーグにね、ちょっとフォーカスするんですけれども、はい、セリーグそれぞれのちょっとチームの打撃成績とチームの投手成績見たいんですけれども、うん、優勝した阪神、打率、はい、2割8分5厘。チーム打率だからね、うん、チームで2割8分5厘って言ったら、うん、まあ相当打たれてるよね、各球団が。各球団は、そうですよね。いや、それはもう破壊力半端なかったもん。もうあの打線が、うん、でその年っていうのがあのスーパーカトリオの組んだ年で、はい、でチーム盗塁数が太陽、うん、188、ダントツじゃないですか。88だけど、はい、阪神の本塁打数がいくつ、うん、219。うわ、もうね、半端ないよ。219って何なんですかこれ。すごかったよ、破壊力は。すごいですね。ちなみに太陽が132ですから、100本ぐらいが違うわけでしょ。約、そうですよ、そうでしょ、近くは。で、盗塁が阪神が60と、まあ、いや、だって走らなくていいんだから。あ、打ってくる、バカーンで返ってくるから。強いなぁ。太陽188、走っても勝てなかったってことなんですね。もう走り損だよね、うん、だって盗塁で刺されてる数も84で、やっぱ そうですよね。いや、そりゃそうだよ、規格数が違うもん。ですよね、ですよね。まあ、得点もね、731得点、うん、すごい数ですけど、阪神。でも太陽は、太陽589な、走っても点にならないって。走り損、疲れただけだって。そうですよね。もうね、その年の俺覚えてるけど、うん、平均試合時間、はい、あの26回戦戦って、はい、阪神の、うん、4時間6分からだから、うん、とにかく長くなるの。両方ともピッチャーが悪いから、打たれてなかなか次ので打たれて打ち返すでしょ、はい、で俺らは走るじゃない、うん、で牽制とか挟むじゃない、はい、だらだら長いんだよ。ああそういうことか。あ、だからもう疲れた年だったね。ただただ疲れた年だったとね。でも強かった阪神は。確かに、ね、うん、で投手の成績なんですけれども、うん、
でもね、阪神は防御率 4.156、うん、4.156 でしょ、はい、5点取らなきゃ勝てないでしょ、うん、だって野手がピッチャーに言ってたって言うんだから、5回まで5点で抑えられたらいいって、打ち返してやるって、そう4点台で優勝できるなんてないよ、ないですよね、そこそこ、いや本当そうですよ、ね、太陽は太陽は 4.587 ですよ、やっぱ悪いよ、ね、悪いですよ、打たれてる打たれ一番打たれてますよ、やっぱご主人だからもう疲れちゃったんだもう本当にただ疲れた年でしたね、豊さんにとってね、うん、で阪神も完投少なかったんですね、一番、いやそれはもう完投なんかできるピッチャーなんてそんなにいなかったの、あそうなんですね、やっぱとにかく打線が打って打ってっていう、打ちまくったっていう年だから、もう数字見たらもう明らかに、だって30本以上が4人、うん、後からちょっとねやりますけれども、ね、そうですそうです、はい、で、ちょっとタイトル見ていきますか、はい、個人のタイトルなんですけれども、はい、セ・リーグ最優秀選手はもうランディ・バースです、まあ三冠王だからね、そうです、首位打者、本塁打王、打点王、はい、で最高出塁率も取ってますから、バースは4冠だね、すごいですね、すごい、で、新人は広島の川端さん、ああ川端ね、はい、が新人を取りました、はい、で盗塁王はカープの吉彦さん、田塚橋広島ね、73、もうなんか一人で対抗してたからね、太陽にスーパーカー通るようにいやとにかく迫力があったよね、盗塁に吉彦さん、あ、最優秀防御率ですね、はい、は中日の小松投手、はい、2.65、はい、で最多勝利も最多奪三振もこの中日の小松さんが、小松早かったからね、めちゃくちゃ早かった、球が、うん、力があったし、あそうなんですね、うん、で最高勝率はカープの北別府さんです、負けないピッチャーだよね、うん、打たれても負けないという、その闘争心、まあそのコントロールとね、あで、最優秀救援投手は阪神の中西さんです、はい、スライダーが良かったんだ、中西さん、うん、打てましたか、相性はそんなに良くはなかったと思うな、うん、やっぱりそっか、じゃあやっぱすごい、やっぱタイトル取るだけ、ね、まあ、あるってことですよね、まあ、打ってくれてるしさねえ、安心して最後も投げられますよね、もし自分で逆転されてもその裏またやってくれるだろう、いやまあそういう期待もあるよね、うん、でパ・リーグもちょっとざっと言っておきますか、はいはい、パ・リーグは最優秀選手が落合さんです、ロッテの、はい、で最優秀新人が阪急の熊野さん、あ熊野さん先輩だよ、はい、大学の中大ですか、うん、おで、首位打者、うん、あ三冠王です ね、もう落合さんがだからバースと落合さんが両方三冠王を取り合ったというね、セパで そういう85年だったんですね、で盗塁王が阪急の松永さん、あ38個、はい、で最高出塁率もロッテの落合さん、まあ大体そうなるよね、三冠王を取る人がさ出塁率もいいよですよね、で最優秀防御率は西武の工藤さん 2.76 で最多勝利と最多奪三振は阪急の佐藤義則さんです、よしさんね、はい、まあ、私はもうコーチとしてからしか見てないですけど、ダルビッシュと出会いみたいな、はい、田中マー君と出会いっていう、うんうんうん、だからすごいね優秀な投手コーチだよね、そうですよね、はい、今で最高勝率と最優秀救援投手は近鉄の石本さん、石本ね、一時期よかったオールスターでホームランだった豊さん、ああ覚えてるんですね、やっぱりね、覚えてる、後楽園で流してホームラン、鮮明に覚えてるんですね、覚えてる、ここはね、でベストナイン、はい、いきましょう、ベストナインは、セ・リーグは投手部門が中日の、まあ、小松投手と、小松さん、まあ当然だよ、そうですね、タイトルも取ってるし、で、キャッチャーは八重樫さんです、ヤクルトの、で、ファーストはバース、そりゃそうだよ、はい、だってこれで取ってるし、三冠王取れなくて、三冠王取ってて、ベストナイン選ばれなかったから、もう日本来ないよね、そうですね、守備どうだったんだって話になっちゃいますもんね、そして。で、セカンドが岡田さんです、が阪神です、で、サードが掛布さん、あ、掛布さんね、遊撃手、ショートに豊さん、セカンドじゃなくて、この時でショートでも取ってる、2つで取ってるんですね、2つで取ってる、すごい、センターライン 2箇所で取ってる、あベストライン、すごいじゃないですか、その時ね、コンバートだった1塁、2塁をサードショートに持っていって、うん、サードショートをこう全部ひっくり返した、あその年だったんですか、その年だった、おで、外野手ではヤクルトの杉浦さん、はい、阪神の真由美さん、そして広島の山崎さん、はい、山崎隆三か、はい、お浩二さんじゃないんだね、
違います違います、ね、はい、でパリーグは投手部門は東尾さん西武の、はい、でキャッチャーは西武の伊藤さん、でファーストは近鉄のデイビスね、はい、でセカンドがロッテ西村さん、はい、西村、はい、でサードはロッテの落合さん、でショートは西武の石毛さん、はい、で外野手は西武の金森さん、はい、で阪急の熊野さん、ロッテの横田さん、はい、そして指名打者はリー、うん、レロンリーね、レロンリーって言うんですか、うん、お兄ちゃんね、あ、兄弟で来てたんですか、兄弟、あー、なんか松の前に弟みたいな感じですね、そうそうそう、もうそうそうたるメンバーいるね、やっぱね、いや、やっぱそうですよ、誰もがね、やっぱり知ってるスター選手って出てますからね、やっぱり、はい、でじゃあこの年の、はい、それぞれの、まあ、セリーグのチームのベストオーダーを、ベストオーダー、はい、見ていきます、はい、まずはこれあの 順ではないんですが太陽からです、はい、1番、はい、高木豊、はい、2番広和さん加藤さん、はい、3番屋敷さん、はい、4番レオン、はい、5番ホワイト、6番山下さん、はい、7番田代さん、そして8番にキャッチャーの若菜さん、あ、まあ、いいメンバー揃ってると思うんだけどね、いやそうですね、ピッチャーがな、ピッチャーでも先発遠藤さんですよ、あ、遠藤さんだけどだけども、うん、で先発だった中継ぎが関根さん、うん、で、他にも例えばいないでしょ、防御率見てみろよ、まあ、3.1 遠藤さん、だからまあ関根って 4.38、はい、で掛け合ったな 5.07 な、お前ちょっとトーン上げろよ5.07 、金沢さん 7.51 だから防御率が悪いんだよ、そうですね、マジ点取られるというさ、でも抑えの秋代さんは 2.13 で、いやそれは秋代さんぐらいは抑えてくれないとさチームとして、そりゃそうだよ、でこの年の太陽のベストオーダーの特徴としては、はい、高木豊、そして加藤博和さん、そして屋敷さんのスーパーカートリオが塁上をかき回した、うん、まあスーパーカートリオだよね、そうですね、この年にできたという、で投手ではエースの遠藤さんが14勝を挙げたという、はい、まあ、チームの、ね、特色でしたけれども、はい、続いてはヤクルトです、はい、1番水谷さん、あ、水谷さん、はい、ショートのね、ショートで、はい、2番が隅、はい、隅さん、はい、で3番若松さん、はい、4番杉浦さん、はい、5番八重樫さん、はい、6番丸川野、はい、で7番広沢さん、はい、8番、小川さん、はい、という順ですか、うん、まあ、そうだね、はい、どうですか、ざっと見た感じ、まあちょっと言えば非力だよね、うん、うん、非力な、水谷さんもホームランほとんど打たない人だったし、はい、で守備は抜群な人だったけど、うん、まあ隅さんもそうだな、まあ率にしたら2割4分5厘しか打ってないでしょここでね、そうですね、うん、だから、まあ、新旧交代をやりながら、うん、だから広沢が入ってきてるみたいな、23歳で、そうですよね、だって、ね、クリーンナップが若松さんで38、杉浦さんで33、八重樫さんで34、丸川の34なので、だからやっぱりこうちょっと苦しいよね、苦しい、1年間乗り切るにはね、そうですね、で先発は小花さんがいますし、はい、小花さんとはよくやった、対戦しましたが、防御率 4.39、28歳です、この時、小花さんは。あの小花さんの膝にさ、打球を当てて、うん、皿が割れちゃったんだよね。いや笑い事じゃないけど、いやそういう事件が、豊さんの打球が、うん、だから引退後もあんまり話してくれない、ああ、そうやっぱそう、そんなことないいや分かんないけど多分、ああまあでも勝負の世界はね、まあまあそうだね、まあ、ね、狙って打てたらね、あれですけど狙ってないからね、うんうん、あ、そういう年だったんですね、そうそうそう、で他に あの例えば荒木先発、他に荒木大輔ですか、うん、入って3年目の、うん、荒木さんが入ってたんだとか、なかなか目が出なかったよね、あ、途中からだったんですか、うん、荒木さん、あとビーンっていうのもいらっしゃったんですか、まあそれは覚えてない、そうですね、 7.25 でベストオーダーの特徴としては、はい、杉浦さんが4番に定着し打線を引っ張った、はい、あ、そうだね、はい、で投手陣この年も小花投手先発抑えとフル回転し酷使されたと、いや昔のピッチャーは酷使されてるよ、みんなな、みんなそうですよね、うん、で広島行きます、はい、1番高橋さん、吉彦さんですね、はい、2番山崎、はい、3番小早川、はい、で4番山本浩二さん、はい、で5番衣笠さん、はい、6番長嶋、はい、7番木下で8番キャッチャー達川さん、はい、まあいいメンバーだよね、うん、で吉彦さんがこの頃からね、はい、バッティングを変えたんだよ、どんどん叩きつけることから、はい、払うバッティングになったんだよね、はい、だいきなりホームランが増えたんだよ、あ、そうなんですね、うん、24本になった24本1番で24本ってすごい、いやあのね
吉井コーナーでほとんどホームランって考えなくてよかった人なんだよ、はい、右では打ってたけど、はい、左では、うん、でもめちゃくちゃ飛ぶようになってさ、ちょっとバッティングを変えただけで、はい、だからそれがすごく印象に残ってる。あ、そうなんですね。で打ち方もじゃ あ変えたなって全く変わった。見てて分かる。で山口さんってさ、はい、昔あの優秀なバッティングコーチの方がいらっしゃったんだけど、はい、その人から教わって全く力感がなくなった。もう昔だったらカーッとバーンって叩きつけたのが、はい、払うポーンと払うのでピョーンと飛んでいくの。あ、じゃあここからクンとまた吉井子さん全然変わった。いったんですバッティングのスタイルが。じゃあ吉井子さんにとっても85年っていうのはすごく、まあ、転換期だね。転換期だったんですね。でピッチャーが、はい、北別府さん、はい、で、大野さん、はい、あ強いなで川口さんいましたし、はい、あと、まあ、津田、ね、常見投手もいましたし、うん、いいピッチャーいるよね。で、あ、中継ぎに新見さん、うん、ですか、うん、まあ、新見さんってあんまり俺らの時はもう活躍してなかったけどね。33歳で、もうそうなんです、ね、この清川っていうのが嫌だったんだ。この横のだから盗塁を争ってる時にこうやって投げました。それが嫌だった。あ、覚えてるんですね、清川さん。そうだ。この年のカープのベストオーダー特徴は1番の吉彦さんが73盗塁し本塁打も24本を放った、うん、で主砲の山本浩二、衣笠に衰えが見やすい。そうなんだ。だいぶねこう変わっていくつなんだ、浩二さんと。あ、ここにね、年齢は今、あ、そうだ、39歳、山本浩二さんが39、衣笠さんが38。だからまあある程度ね、こう衰えが見えだしたよね。そういう年だったんですね。で中日、はい、ベストオーダーいきます、1番が大島さん、はい、2番が平野、3番矢沢さん、はい、で4番が目下で5番野さん、6番川又さん、はい、7番中尾、8番、上川、はい、大島さんってさ、うん、ホームランを取ってた人だから、ね、それが1番を打つってやっぱ苦しいと思うよ。どうして黒田順にしたのは何か。いやだからもうなんていうの、適性を考えたりだとか、うん、相手のことを考えたら大島さんを一番にするしかなかったんだと思う。そう、チーム事情、まあ、チーム事情だと思う。かったんです、ね、だからチームのバランスとすれば、はい、あまり良くないのかもね。確かにその1番から35歳、うん、30歳、38歳、35歳っていう1番から4番までが、うん、なのでちょっとこうね、やっぱりチーム事情、まあまあちょっと、ね、老朽化してるというか、うんうん、まあ、そんな感じがするよね。しますよね。で、ピッチャー陣なんですけども、タイトル取ってる小松さんが先発にいます。で、各体験、各源氏、あ、源氏ですね、うん、失礼しました、各源氏で、鈴木、それから鈴木さん、ね、さんですが、はい、杉本さん、はいはい、鹿島さんですか、ね、はい、で、平沼さんとずっと来て、牛島、あ、まあ、投手陣はそこそこだと思う。じゃあ、打線、鹿島とかヒットマンと言われる、あいつが出てきたら絶対誰かに当てるっていう怖かったよ。いや本当だよ。で俺らのチームでは言ってた、そう、あえて当てられちゃう、来た来たヒットマン来た、だやだ中継ぎで今日は誰だ当てられるのみたいな、順番回ってきてほしくないなって。でもキレのいいピッチャーだったけどね。へえ、うん、で特徴は、はい、カオさんが移籍で核弾頭を失ったと、はいはい、だから大島さんが打ったんだね。あ、一番、そうだね。で足が速くない大島が一番に座り奮闘したと。あとは17勝のエース小松が目立つ投手陣であったということですね。はい、でジャイアンツ行きましょう、はい、ジャイアンツは1番松本、はいはい、2番篠塚、はい、3番クロマティで4番、なんかお前巨人だけ呼び捨てにするな。え、どうしたの。私が小学校の時に出たその時のリアルタイムの巨人がここだったんです。本当か、ちょっと待ってください。85年私中学高校だったらおかしな年齢ですよね。まあ、いやもう見て応援歌歌ってましたもん、はい、で4番が原、はい、5番中畑、6番吉村、はい、7番山倉、そして8番岡崎。これで優勝できなかったらおかしいだろっていうようなメンバーが揃ってるよね、うん、だからあ優勝してなかったんだと思って私、うん、でもそれ以上に阪神が打ったってことでしょうね、はい、で、ピッチャーが、はい、もうだって斎藤、西本、はい、江川、はい、カムストックは知らなかった。カムストックっていたね。あ、いたんですね、はい、で加藤、はい、で牧原さん、加藤さんってまだいるんだ。36歳、14年目ですよ、はい、で中継ぎに佐田岡さんで、あと鷲見さんでしょ、はい、で橋本で、金城さんですか、金城さん、金城さん、金城さん、はい、であと宮本、はい、そして抑えが香取さんだったんです。いや、いいメンバーいるじゃない。
本当ですなあ。だからそれ以上に阪神がすごかったそうだろうなでしょうね、はい、でベストオーダーの特徴としてはショートの河野さんが正規の大エラーをし、うん、レギュラーを外された以外は前年と同じメンバーだった、はい、で投手陣においては3年目の斉藤が先発中継ぎ抑えとフル回転だった、うん、あれ斉藤正樹さんと抑えなんですか。いやもうね昔はね若い時っていうのはどこのポジションもやらされるよ経験で。だからもうフル回転だしタフだし、はい、だからそういうふうな使われ方したからずっとタフでいられたんだと。で正規の大エラーって何かって、はい、河野さんがね、はい、フライ落としたんだよ。そうなんですよね。甲子園そうです。4月16日阪神戦4回裏の守備で佐野さんの放った何でもないショートフライを落球、うん、阪神はこの失策を契機にこの回一挙7得点上げて逆転勝利で翌日のバックスクリーン3連発と合わせてチームが勢いづいちゃったと。で河野さん、まあね、河野さんのせいではないけど困るけどね。でも河野さんはその後も普段からは考えられないような凡ミスを犯すなど、うん、落球の精神的後遺症と言われるほど失策が続き、うん、ついに2軍降格も経験。守備のスランプは後に克服はしたものの打撃の衰えもあり翌年引退につながった。もう分かんないだろ、うん、俺もフライ落としたことあるんだよ、はい、なんでもないやつを、うん、もうそれからねフライが怖くてしょう。トルのイップスみたいになってきたんですか。フライが特に怖い。なんで、見えなくなっちゃう。いやもう落下点ここでいいのかなって疑っちゃうわけ。だから怖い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 ってでなかなか落ちてこない。あるんですかそれ。ある。例えば、ね、気持ちわかる。例えばスローイングのイップスとかは聞いたことありますけど、フライのいや怖い怖い。そうでもでナイターだとよく特に怖い。あの一回光に入っちゃうとライトに入っちゃうと。いやいやもう真っ黒の中に白い点だから、うんはい、焦点が合ってないような気がする。逆に分からなくなる。分からないんだよ。その距離感が。でデイゲームだと雲とかあったらさ、はい、あの雲の距離感でフライの位置っていうのは大体分かるんだけど、はい、ナイターだともう真っ青でやってるのと一緒のような感じ。分からない。もうねその怖さはね、はい、俺すっごい河野さんの気持ちって分かるわ今。そうなんですね。いやなんかね、たかがフライ取るだけでしょって、たかがじゃないってことですね。たかがじゃない。で、その後、なんかこう、守備の後遺症。はい。いやー、わかる気持ちが。で、2軍まで落とされちゃった。あるんですね、こういうのね。さあ、そして優勝した阪神のベストオーダーいきましょう。はい、1番、真由美。いやー、ホームランも。打ったね。34本、打率3割2分2厘です、はい、で2番が、広田。何でもできた人だよ広田さん、うん、あそうなんですね。もうバント前、右打ち前、エンドラン前、はいはい、もう36歳、大ベテランだけど味を出してたね2番、うん、で3番、ここからバース。もうね、これは抑えられない。そうですね、うん、バース、掛布、岡田3、4、5と続いて6番、佐野さんで7番、平田さん、そして8番が木戸さんです。いやまあ、平田木戸もよく打ったからね、この年は。だって261、241ですもん、打ってる方ですけど、まあまあ、でも打ってないっちゃ打ってないんだけどさ、でもこの上位打線が半端ない破壊力があったからね。だって、真由美さん322じゃないですか、打率、うん、で、まあ、広田さん296、うん、バース350、掛布さん300、うん、岡田さんが342、うん、すっごいですよ、このホームランでも、あれでしょ、真由美さん34。で、広田さんは5本なんですけど、ああ バースが54、うん、掛布さん40、うん、岡田さん35。もう誰か打つでしょ。嫌ですね。嫌だったな、うん、だって敬遠しても敬遠しても敬遠してもです、ね、いやいや違う、満塁で敬遠しろって言ったら全員違う、バースを。あ、バースを、うん、そしてね、立って敬遠できないからファンがいるから満塁だし甲子園だからもう外せって1点だったらいいっつって、うん、押したら踏み込んでそのボール球を レフトに放り込まれた。もう嫌だ。嫌だよ。嫌ですね、うん、でこの年の選抜です。ゲイル、はい、ね、はい、そして中田さん、中田、池田さん、はい、伊藤さん、はい、あとは福間さん、野村さん、島田さん、はい、佐藤さん、山本さん、そして抑えに中西さん。知らないでしょ。あ、ピッチャー陣は誰も知らないんですよ。そうですよ、はい、中西さんぐらい聞いたことあるな、うん、まあ山本さんとか抑え目やったりとかさ、ベテランでやってたんだけど、はい、ゲールぐらいだよね、なんか良かったって、嫌だったって当たって。あ、そうなんですね、うん、大体は打てたという、でも勝てないという。
もうバッターが、ね、ッターいいですもん、はい、でこの年のやっぱオーダーの特徴はニューダイナマイト打線と呼ばれたオーダー、1番真由美、3番バース、4番掛布、5番岡田が打率3割以上で30本塁打以上、はい、でさらにクリーンアップが100打点以上と、はい、まあまあ優勝する、まあ、しますよね、するするっていうことですよね、はい、ということでね、ちょっとベストオーダーをちょっと振り返ったんですけれども、さあその年に、はい、どんなニュースがあったか、あったか、はい、野球新ニュースです、まあ、4月です、はい、4月17日、はい、阪神の、はい、ランディ・バースが、はい、あれですよ、バックスクリーン3連発の時です、バース、掛布、岡田さん、まあ、でもあれから完全に乗ったっちゃ乗ったよね、勢いがすごい、勢いがもう甲子園球場がもうすごかったもん、そうだったんですね、まあ、俺は対戦してないけど、その時はね、はい、相手はジャイアンツだから、牧原さんですもんね、うん、やっぱここから乗っていったっていう、乗っていったよね、はい、これが4月、はい、で7月は、11日、ロッテの有藤さんがプロ通算2000本安打を達成します、はい、うん、有藤さん、かっこよかったんだよ、うん、ミスターロッテ、ミスターロッテ、まあ、長嶋さんの次にかっこいいサードじゃないかって言われた人だよね、あ、そうなんですね、で7月26日、うん、山本浩二さんが名古屋球場で、はい、15号の本塁打を放ってプロ通算500本本塁打を達成、はい、500本だからね、すごいですね、すごいよな、うん、読みが抜群にうまかったし、読みがうまかったんですよ、うん、読んで打つ、相手は次はここっていう、うん、読んで打つ、それを外さないでホームランを打つ、8月になると、あ、これメジャーリーグなんですけれども、選手会がストライキを行うも、はい、翌7日に妥結、はい、試合は後日行われた、うん、ということです、ストライキが行われたんだよね、その年、そうだったんですね、うん、でこの8月、はい、この年の85年8月といえば、8月12日に飛行機の、はい、ジャンプ機の墜落事故が大須高山のあった年でもあって、85年か、85年の8月12日で、で、その飛行機に乗っていたのが阪神の球団社長が、うん、ね、あの乗っていた遺体で、その時にね、はい、印象に残ってたのは、はい、阪神ファンが、うん、東京ドームのフェンスから落ちた、はい、それもなんかちょっと事故になったんだけどさ、はい、で軌道がブツブツ言うわけ、うん、マスクかぶってて、社長は落ちるし、ファンは落ちるしって、うん、僕らだけですよ、上がらなきゃいけないのって言って、みんなのこう意識が高まったんじゃない、うん、優勝を届けようとする、うん、その天国にこの思いを届けたいっていうこと、また一つになったというね、まあ、こういう事件があってのね、はい、きっかけで、はい、で8月21日なんですけれども、これ、高校野球夏の甲子園になるんですけれども、はいはい、PL 学園が宇部商業に4対3で勝利し、はい、2年ぶり3度目の優勝、はい、で清原和博さんが、1大会1大会新記録となる通算5本塁打を記録、はい、桑田真澄さんも勝利投手となり、春夏の甲子園での通算勝利数歴代2位となる20勝目を挙げた。だからこの頃の PL ってさ、うん、プロの下位のチームとかやったら勝てるんじゃないかとかなんとかって言われたぐらいやっぱインパクトがあった。ああ、やっぱその KK コンビがすごかった時だったんですね。そうだね。はい、で、10月に飛びます、はい、10月の9日です。ヤクルトの若松さんが、プロ通算2000本安打を達成します、はいはい、小さな体で ね北海道から出てこられて、北海道だったんですね、すごいバッターだったんだよね、若松さん。で、この月23日中日の矢沢さんもプロ通算2000本安打を達成します。矢沢さんも怪我抱えてな、アキレス腱の怪我で、はい、もう歩くのも痛いぐらいの怪我を負ってて、この年で日本酒でこう直してみたいな、はい、んでこう2000本まで到達したという年だよね。本人にとっても考えてないですよね。いや、もう全然そうだと思う、うん、そして11月です。11月2日日本シリーズ第6戦が西武球場で行われ、うん、阪神が西武に9対3で勝利し、うん、4勝2敗で球団創設以来初の日本一を達成、うん、MVP はランディ・バースと、まあ、おおよその予想は西武が勝つんじゃないかっていうふうに言われてたんだけど、はい、広岡さんの誤算は、まあ、掛布さんも言ってたけど動画内でね、阪神の守備がそこまでいいと思わなかったっていう、はい、やっぱり守備もね、硬かったんだよ、だったんですね、うまかったんだよ、うん、そし
して、はい、でよその同じ、日なんですけれども、巨人の貞岡さんが都内のホテルに呼び出され、はい、でトレードを通告されたんですが、はい、トレードを拒否して引退を申し出て、うん、それが球団に了承された。貞岡さんが引退したんですか？当時はね、巨人からトレードされるっていうのは、もうなんかね、死を宣告されてるみたいなもんなんだよ。あ、そうだったんですか？そのぐらい巨人の看板っていうのは光り輝いてたんだよ。はい、でドラフト1位で入ってるでしょ、はい、やっぱ出たくなかったんだと思う。最後まで巨人の貞岡でいたかったんだと思う。他のユニフォームは着ずにってことなんですね、うん、相手先は近鉄だったけどね。あ、もうそこまで出てたんですか？もう出てた。でもそれはもう堅くなに拒否して引退するって言って、はい、うん、お笑いの方に走っちゃったあ、そうですね。その後トンネルズのね、はい、バラエティに出たりとか、まあ、ね、そっちでも成功しましたからね。佐田岡さん、まあ良かったのかと、良かったです。サブチャンネルにも出てくれたけどね。あ、佐田岡さん、うん、また出てほしいですけどね、まあ、はい、はい、で11月20日、はい、ドラフト会議が行われ、はい、KK コンビが注目を集めます。で PL 学園の清原和博さんは西武が交渉権を獲得、はい、一方早稲田大学の進学が有力だった桑田真澄さんは巨人が1位で単独指名で交渉権を獲得、はい、これがこう分かれ目というか、まあ、そうだね、いろんなこうね話題になった、うん、まあ、清原の涙がね印象的だったけどね。うん、そうですね、まあそういう年だった。でちょっと駆け足でざっと見てきましたけれども、まあ、阪神のあの打撃、はい、まあ素晴らしかったね。そうですね、やっぱり阪神が優勝するような成績残してますし、強かったという印象の年でした。はい。